さあヒーローインタビューです。放送席そしてライオンズファンの皆様お待たせしました。最後の交流戦白星で語りましたライオンズ、ヒーローインタビューはまずは3勝目をマークしました岸孝明投手です。今日は岸さん7回を投げて6安打1失点という内容でした。今日のマウンドを振り返っていただけますか。いやもうどうなるかなと思って、でもなんとかゲーム作れたんで良かったです、はい、序盤は何かこう首をかしげる場面もあったんですけれども、まあ、ちょっと思うようなピッチングができなかったと、はい、全然ストライク入りませんでした。そんな中で今日は変化球かなり精度が良かったかなと思ったんですが、まあ、徐々に全部の球種良くなってきたので、はい、今日は野手陣も7点のプレゼントでしたね。はい、ありがとうございます。これで今シーズン3勝目、まあ、ちょっと意外なんですけども西武ドームでは今シーズン8勝利ということになりました。岸さん、金曜日からまたリーグ戦再開です。次に向けて意気込み聞かせてください。まあ、変わらずみんなで頑張りたいと思います。また次も素晴らしいピッチング期待してます。ありがとうございます。3勝目をマークしました岸投手でした。投げては岸、続いては他のヒーローをお迎えしましょう。今日はスタメン起用に応えました2本のタイムリー熊代選手です。熊代さん、今日はスタメン2本のタイムリー起用に応えましたね。はい、最近チームに勝利に貢献できなかったんで、今日は意地でも打ってやろうと思って試合に臨みました。その意地のタイムリー、まず1本目から振り返っていただきたいんですけれども、チェンジアップですか。はい、チェンジアップでした、はい、左の藤井投手から何かこう執念を感じました。そうですね、高校の先輩っていうこともありまして、はい、なんとか打ちたいなと思ったんで良かったです。そして2本目は今度は右の小林投手から。あ、もうとにかく、必死に食らいついていた結果だと思います、はい、何かあの2本目のタイムリーは岸さんのためにも、そんなタイムリーコメントが出てきましたが。そうですね、岸さんが投げてる時にあまり野手陣で援護できてなかったんで、なんとか、岸さんに勝ちをつけたいなと思って、はい、助けありました。2本のタイムリー本当にいいプレゼントでした。熊代さん、今日はゲーム前、まあ、いつもはね守備でお客さんをそしてチームのためにと言っている熊代選手が、今日はバットで何とかしたいんですと言っていたあの言葉が印象的でした。有言実行ですね。いや、たまたまだと思います。さあ、これで金曜日からまたリーグ戦再開です、ね、次に向けてライオンズファンにメッセージください。またこの場所に立てるように、しっかり頑張りますので応援よろしくお願いします。あと、今日は、父の日ということと、札幌ビールデーなんで、札幌ビールと父の日に乾杯。日本のタイムリー熊代選手でした。ユーモアあふれる打のヒーロー熊代選手のヒーローインタビューでした。